皆さんこんにちは。 APS 学長の中川浩一です。経営戦略論第2回目からは早速良き経営戦略の立案の仕方、立て方ということで、そのステップ1ということで、あるべき姿、ビジョンというものをどういうふうに定めていけばいいかと、そういうお話をしていきたいと思います。まず前回第1回、経営戦略論第1回の復習をしますが、戦略思考の基本ステップでの前回確認しましたね。将来の目的ってどういうのが将来目指すべき姿なのか、これをしっかり明確に定めた上で、そこから見た時に現状がどういうふうになっているのか、こちらをしっかり正しく現状を理解しましょうね。2社のギャップを明確にした上で、その間を埋めるための作戦というものを考えていきましょうね。この思考の順番でしたね。経営戦略論をやっていく時っていうのはこの順番で考える。あるべき姿、現状、その間をどう結ぶのかの方針、すなわち戦略だということなわけですけれども、だとすればまず皆さんが学んでいただかないといけないのは、この将来のあるべき姿っていうものをどういうふうに描いていけばいいのか、そのやり方もそうですし、そもそもなんで最初にあるべき姿を明確にする必要があるの、その疑問にも答えておかないといけないと思いますから、これらの問題点、なぜあるべき姿か、ホワイから入っていって、次にはハウ、どういうふうに決めていくのか、そして最後にはホワット、どういうふうなあるべき姿を描くべきなのか、これらを今回の動画では説明していきたいと思います。まあ、この将来のあるべき姿というのはですね、俗にビジョンという言葉で説明されます。そう、世の中でビジョンという言葉が出てきた時って、あ、それってその会社のあるべき姿の規定したものなんだな、こういうふうに思ってもらえば OK です。まあ、図式的に書くとこんな感じでしょうかね。目標の達成状態、今よりもはるかに高い目標の達成状態として、ビジョンの姿、このブルーの点を定めまして、時間軸を通じてこれから先時間を経過していって、その間にその中でビジョンに到達していきましょうという形で描くものです。ここでポイントになってくるのは、ビジョンというのは決して到達しない点じゃなくて、はっきりありありとした到達すべき目標なんですね。到達できないような長期の目的、大きな会社としての野望、夢、そういうようなものがあります。これをですね、ミッションという言い方もしたりするんですが、まあそれらの用語の違いというのも後ほど説明しますが、ここで大切なのは、戦略で決めるべきはビジョンだということです。目標、達成できる目標であり、時間軸の中で目指すべきゴールがビジョンになってくるわけです。まあ具体例を見ていきましょう。具体例を見ていけば、ビジョンってどう定めるものなのかということがわかります。こちらは資生堂さんという会社ですね。日本を代表する化粧品メーカーさんですけれども、資生堂さんは例えばここまでの5年ぐらいでビジョン2020というものを定めて行動していました。2015年のタイミングで定めて、2020年までのおよそ5年間の計画の中でこういうことを目指していく。まあ、そこでコーポレートスローガン、キャッチフレーズとして掲げられたものっていうのは、世界で勝てる日本初のグローバルビューティーカンパニーになりましょうと、これが資生堂さんのメッセージだったわけなんですけれども、繰り返しますか、ビジョンというのは目指すべき未来でして、資生堂さんの中で大きく2期に分けておりまして、2015年から2017年までの前半をまず再編成、再構築の時間で、2018年からそこから躍進の時期というふうに定めておりまして、この大きい2ステップでもってグローバルビューティーカンパニーを目指していく、こんな風にしてビジョンをブレイクダウンして行動まで落とし込んでおります。そこではですね、資生堂さんが何をやっていくのかということについて、まあご覧のとおりで、これ本当に資生堂のウェブサイトがそのまま持ってきてるんですけども、かなり具体的な未来図を示しているということがわかると思います。例えばですよ、美容食品、あ、食品もやるんですねと、バーチャルメイクアップ VR みたいなことを手掛けるし、デジタル美容コンテンツ、デジタルコンテンツもどんどん充実させていく。で、美容デバイス、まあ設備機器ですよね、美容に貢献する機器みたいなものを研究開発もする。で、ちょっと一個飛びますけれども、最先端の技術を用いた新しいビューティーのための新カテゴリー事業も作り上げていきます。
まあまあ、あとちょっと省略しますが、そしてこれらのものの中心に化粧品を据えているということで、うちの会社は化粧品だけじゃなくて、こういう総合ビューティーカンパニーになっていくんだという、かなり具体的にこういうことをやりますということが、ビジョンの中では表明されているわけです。具体性ありますね。こういう文字情報で書かれる具体的にこういうことをやるんだっていうのが従事しています。そんだけじゃなくて、数字もめちゃんこリアルなわけです。きっちり経営成果として、経営陣はこの数字に責任を持って追いかけていきます。従業員一同、これを狙っていきますということを力強く表明しているわけです。基本目標としましては、2020年で売上高は1兆2000億円。しかもですよ、まあ、ここで省略していますが、この事業でこれぐらい、この事業でこれぐらいということを非常に細かく説明しています。で、その中で利益としても、これぐらいの金額という、ご覧の通りの金額を示しておりまして、かつ、これも、どの事業でどれぐらい稼いでいるのかということまでブレイクダウンしています。そして、その中でも中核としていくのは、最上位のプレステージ市場向けの化粧品で、ここで売上を 40% 稼ぐんだということを力強く宣言をしているわけです。で、その結果どうだったかというと、これらのことを力強く宣言して、なんと2017年という中間目標の段階で、このプレステージ市場で 40% という数字を達成しているということで、大きな目標を据えたことによって、それが社内の推進力を生み出し、途中時点でももう達成してしまうというぐらい、加速するのに、組織の中を加速するのにも大きな効果を果たしているわけなんです。まあ、ここまで具体的にこういう事業をやって、数字はこうですよというところを整えて、さらに資生堂さんはこのビジョンの中でどうやってという具体的な、そこに至るための方法についても大きな方針を示しているんですよ。それっていうのは、うちの会社で一番やるべきことは、そのブランド力の構築、ブランドを構築することであって、その大きな手段はまずはマーケティング力ですと。マーケティングを徹底的にやっていく。もう一つはイノベーションですねと、どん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 技術革新、製品をどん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 素晴らしい商品を出していくことを通じてブランドを育てていくんだと。現地現場を鉄則とするとか、組織はなるべくフラットにスピードアップをする。そしてちゃんと誰に対しても説明責任を果たせる、まあ説明責任、アカウンタビリティと言いますけれども、なんでこういう行動をしたのか、誰に対しても株主にもお客さんにも社内でも説明ができるように、つまりは非常に高い倫理観でもっと経営していきますと。これらのことが組織の基盤ですね。という形で、具体的にこういうことをやってゴールを目指していくんだ、ゴールの目指し方についてまで説明をしているということになるわけです。かくして、この資生堂さんというのは上手にこのビジョンマネジメントをやった典型例として考えられますけれども、ふわっとしたできたらいいなというような夢の話ではなくて、めちゃくちゃリアルなものだということがお分かりいただけたと思いますし、そこには曖昧さがなんてなくて、カチッとこういうことをやってこういう数字を上げてこういう手段でたどり着いていくということまで規定しているものだったりするわけです。まあですから、ここまでの話をちょっとまとめておきますと、ビジョンというのはこちらブルーで書いた部分でして、明瞭に示された未来の姿と、その具体的な数値目標、その両方を備えたものであり、かつどうやって達成するのかというところにも基本的な方針まで踏み込んで、こういうふうにやるんですよということ、ここまで示されたものがビジョンです。まあ率直なところ、もう若干戦略の中身にも踏み込んでいるということを私は否定しません。厳密に考えられる方は、どっから戦略でどっからビジョンなんですかと問われる方いると思いますが、私はあえて言います。ビジョンと戦略はどちらがどちらと境界線があるものではなくて、つながっているから機能するものです。あるところまではビジョンも戦略的な要素、ハウの具体的な行動の要素まで含んできますし、戦略、具体的に立てていく戦略というのも、こういう未来を目指しているからこういう戦略になるんだと、重複を恐れずに描いていくべきものがビジョンであり戦略です。そして皆さんはここまで、資生堂さんの例で見たような、ここまで具体的で数字まで落とし込まれたものがあれば、それって人々の悩みを沸騰して組織に推進力をつけるものになる、成功を力強く引き寄せるパワーになるということがイメージできたのではないでしょうか。
まあでもここからちょっと一回、そもそもどうしてこういうビジョンが必要なのかということをもう一回ちょっと冷静に考えておきましょう。今までの話でもぼんやり、いやビジョンやっぱ大切だ、必要だ、こういうビジョン作んなきゃって思っていただけたと思うんですが、きちっと言葉で腹落ちして言語化して理屈で理解しておく必要があると思いますから、ビジョンがなぜ必要なのか、多くの理由が実はそこにあるんです。この多くの理由をしっかり押さえておきましょう。そうでないと、やっぱこういう疑問が出てきてしまいますよね。変化の激しい時代では、いや、資生堂さんそれなりに成熟産業だからいいよと、こう大きな目標で動いていけるけど、うちの産業もっと変化が激しい、あるいはうちまたスタートアップでどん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 状況変わっていくから、そんな長期目標なんて据えたって絶対そうはならない。そういうふうに思われる方多いと思うんですよ。あるいはですよ、一人二人の少人数でやってれば大体握れてるから、あとはまあ走りながら考えて細部詰めていこうやと、私もよくそうやっちゃうんですけども、大体わかっているから、大体こんな方向だよねっていうのを握れてるから、あとは走りながら考えようや。それで回る側面もあります。あるんですけれども、原理原則としてあった方がいいってことをちゃんと伝えておきたいと思うんです。かくしてこんな厳密にビジョンを立てるということに対しては、それにやっぱ負担がかかってくるということ、大きい組織であればこれをやるだけで何億とかかかってくる会社だってあるわけです。で、そういう状況があることを認めながらも、あるいは1年後には根本的に見直すことになろうとも、そういうものであろうとしても、仲間と進むべき道はあなたはリーダーとして明確に示すべきなんだ。ビジョンというのは、まずこれを示すということが経営戦略の第一歩なんだということを強調しておきたいがために、ビジョンが必要な理由を丁寧に説明しておきたいと思います。まあその変更が行われるとしてもです。描いたものが描いただけの餅になろうとも、必ずあなたはリーダーとしてやるべき。その第一の理由は、あなたが夢を描ける人でなければ仲間など人々など社会などついてきてはくれないからなんです。これを資源吸引力と言います。ビジョンの持つ資源の吸引力です。もう典型的にはスティーブ・ジョブズさんですね。スティーブ・ジョブズさんが未来を示してあげることを通じて株式市場からはその夢に投資するわという形でお金が手に入る。働き手たちはぜひアップルで働きたいと言ってアップルに優秀な人材が集まってくる。あなたと夢を共にしたいということで、そのスティーブ・ジョブズのカリスマに惹かれて様々な部品メーカー取引先も集まってくるわけで、まさにこの内外に向けての組織の求心力となってくる起点はあなたが夢を描けるかどうかなのです。かくして、これが最大の一番大きい理由で、ビジョンを描けるかどうかが、あなたがリーダー足り得るかどうか、組織の長足り得るかどうかの最大のポイントになってくるわけです。第2には、こうして示されたリーダーが力強く描いた未来、示した未来というものは、仲間たちが向かう共通のゴールとして、組織の一体感を醸成するものになります。それはもちろん組織に集った人というのはそれぞれに夢、目的、人生の野望があるわけですよね。こういう風に行きたい、こういう風に行きたいっていう人がそれぞれ違う方向を向いているのは自然なことです。これを全部同じ方向に揃えるのは必ずしもいいことではないというのが今日の考え方。一人一人違ってみんな違ってみんないいわけです。けれどもそういう人たちが基本的にはここに集まったみんなでこっちを目指していくんだ。この組織の中では同じ方向こっちを目指していくんだ。軸がないことにはそれぞれの向いたベクトルも本当にバラバラになってしまう。なので違う方向を向いていてそれでいい。だけれども大きな方向としてはこの組織の中ではこっちを目指していくからね。この真ん中の軸が欲しいわけで、この真ん中の軸がビジョンというものなわけです。同じ方向を目指していくために使うもの、組織の一体感を作り出す、組織の意識を統一するためのものが共通ゴールとしてのビジョンになるわけです。こちらは共通ゴールという側面が強調されます。そしてそれっていうのは行動基準でもあるわけですね。パッと目の前でこういう判断が迫られた時にビジョンが頭の中にあればこれはビジョンに沿った行動だからイエスだと、これはビジョンに沿ってないからこれはやめておこうと、その場その場での判断基準として機能するわけです。全部を全部ルールとして明文化することはできませんから、どうしたって日常の現場の中で取引さんとの商談の中でパッとその瞬間にこれどう判断するのがいいのかな、その判断基準行動基準になってくるものがビジョン、
こういう未来を目指しているんだからという姿になってくるわけで、その意味でもハウの部分までビジョンが細かく書かれていると、じゃあこういう行動をすべきだよねというところをぐっと自分は理解し握ることができるわけです。もういくらでも挙げられるんですけど、第4には組織の中で縦に串を通す、あるいは横にも串を通せるわけです。経営層が立てる戦略、部門として部長さんが立てる戦略、現場の営業戦略と現場の行動戦略、これらに一貫した筋を通す。それらの細かいところまでは当然上からは描ききれないわけで、各レベルでの行動に一貫性を持たせるためには、やっぱりビジョンとしてこういう行動をする必要なんだよねと。この一貫性、縦の一貫性を持たせる上でも大切。そしてあれは横の一貫性ですよね。研究開発部門、マーケティング部門、製造部門、それらの部門が我々って何を目指してんだっけな、横串を与えてくれるものもビジョンになるわけです。かくして内部のありとあらゆるレベルにきめ細やかに方針の一貫性を与えてくれるものがビジョンになります。そして最後には一人の心の中に向かっていきますと、個人をもってしても、その中で働いている個人に、自分は何をしているメンバーの一員なんだっけ、自分は日々何をして働いているんだっけ、どうしたって組織の中で働いていると、その働く意味を見失うことがあります。ここにいる意味を見失うことがある。そういう時に自分たちが目指しているところはここだったんだよな、じゃあここに向かって頑張ろうやということで、一人一人の心の支えにもなっていくものがビジョンなわけです。もうお分かりですね。ではだから戦略の第一歩がビジョンにあり、組織を率いるリーダーがまず最初に力強く示してあげるべきものがビジョンなんです。たとえそれが1年後に変わろうとも、どの瞬間にも一人一人の心の中にビジョンはあってほしいわけで、ですからきちんとビジョンを定めましょうというのが戦略論としての基本メッセージになってくるんです。以上の話は、あるべき姿、ビジョンっていうのはどういう役割を果たすのか、なぜ据えなきゃいけないのか、ホワイの部分の話だったので、続いてはじゃあビジョンをどう定めるのかというハウの話をしていきたいと思います。あるべき姿の作り方ですね。ここであるべき姿、特にここではビジョンというものを作るにあたって参考になる考え方は、あるべき姿というだけだったらいろんな表現があるんだっていう、これが実はビジョン作りのヒントになるんですよ。ビジョンに関連したキーワードとしてはこんなのがあります。これって私はこう時間軸で整理をしてるんですけども、長期の先の未来、達成できない永遠に目指していくべき私たちが目指す未来の姿、こういう未来を実現したいんだ、社会にこういうことをやっていく会社なんだ、これをミッション、使命と言います。会社としての使命で永遠に追求していくものですね。またその逆に会社の原点の方を振り返ってみましょうと。過去原点の方を振り返ってまいりますと、そもそもうちの会社ってなんで創業したんだっけ、どういう思いで創業しているんだっけ、なんで私たちはここに集っているんだっけ、会社の原点、基本的な存在理由のことをパーパスという言い方します。多くの場合このミッションとパーパスはつながっていたり同じものだったりすることもありますが、なんでそんなに厳密に考えなくていい、同じだったら別に同じでいいんですけれども、別に上手に言い分けることができる、うちの会社ミッションこれ、パーパスはこれということができるなら、それはそれでハッピーな状況ですが、そんなに深刻に上手に切り分けなきゃいけないなんていうふうに思っていたなんて結構ともあれ、言葉の語源からするとミッションってのはミラーを向いていて、パーパスってのは原点を向いているということを知っておきましょう。じゃあその未来と過去の間にある現在時点のことを意味する現在のあるべき姿って何なのかというと、これをバリューという表現をしたりします。社会にどういう価値を提供すべきなのか、今のあるべき姿というのはバリューという表現をします。こういった言葉に挟まれてビジョンって何なのかといえば、ビジョンというのはこのミッションとバリューの間ぐらい、永遠に到達するんじゃなくてちゃんと到達する未来で、具体的に数年後にこうなっていましょうよという近い未来のなっていたい形がビジョンなんです。ともあれ、ご覧のようにでして、過去から現在未来にわたってどんな時点においてもこうなっていたい、これを目指していくんだというあるべき姿っていうのは描けるわけで、そんな中でもあえてビジョンというものが戦略上とりわけ一段ランクアップされて、これが重要なんだよねというふうに重く位置づけられているわけです。
まあ、それはなんでなのかといえば、先ほども言いましたように、分かりやすいみんなの数年後のゴールだからですね。ミッションっていうのはもう永遠追い求めるものだし、パーパスっていうのはもう過去を振り返って確認するべきものだし、バリューっていうのは今こうなっているべきものだということで、いずれもミッション、パーパスのバリューもあるべきべきべきということで、実際にそうなろうというものではないわけです。これに対してビジョンというのはまさに実際にこうなりましょうよと。なぜなら数年後なんだから、数年後まではそこには至れるよねということで、この時間的猶予、時間的期限が決まっていることで、ビジョンというのは戦略を立てる上で一歩使いやすいツールとして知られているわけです。で、先ほどの、まあ、なんでここまでこんな言葉の話をしてきたかというと、これがビジョンを作るときのヒントになるからなんです。こちらはですね、早稲田大学の井上達彦教授が提案されているヤヌスコーン分析、ヤヌスの角分析として知られているものなんですけども、これっていうのがまさにパーパスを見ましょう、ミッションを見ましょう、バリューを見ましょう、これらの情報を整理していく中から私たちが未来数年後に至っているべきビジョンってどういうものなのかを描けるでしょうと、こういうふうな発想なんです。まあ、まずですが、このビジョンを考えていくにあたっては過去を棚卸ししましょうと。これまで自分たちの社歴、社史を遡っていくと、こういうことがありましたね。こんな、昔はこんなヒット商品でこういうふうに世の中の役に立ったんです。こういう時にこの経営者はこういう判断をして今があるんです。こういう過去に行ってきたことを遡っていくと、あなたの会社のパーパスがだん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 見えてくる。しかも、単なるペット一行で書かれた文章じゃなくて、それをどういうふうに達成するのを私たちは良いことだと考えてきたのか。このヒントが過去には散りばめられているわけです。パーパスを見ていきます。同様にです。私たちはこれから未来どうなっていきたいのか。こちらの未来、ミッションを見ていくことでも、私たちの将来のやるべきことは見えてくるわけです。直近でどういうことを成し遂げたいのかってことから、あるいは未来こういう組織を作って、こういう壁を乗り越えて、こういうビジネスをしていたいと思っているんだ。そういう広い未来の夢を描いていく。あるいはそこで生じる困難をどう乗り越えていくのか。そんなことを考えていくと、このミッションを見ていく。会社として将来果たしていくべき使命から、ちょっと近い未来にどういうことをやっていくべきか見えていく。同様にです。現在も考えなきゃいけないです。今、私たちとして何を大切にし、どうあるべきなのかということも先日詰めていきましょうという形で、パーパス、バリュー、ミッション、これらのものを見ていくと、そうだよなと、これらを総合するなら、数年先にはこういう未来を目指していくべきで、それって数字上はこういうような感じかなというような形で、未来の像というものが見えてくるんです。かくして、このヤヌスコーン分析は、ビジョンを設定する上では非常に有用なツールなので、一回あなたの頭の中の整理の仕方ということで、何もこの三角形のように必ずしも書いていかなくてもいいです。ノートの中に過去と現在と未来という形でどうあるべきなのかと、どうあったのかということを書いていくと、そうだよなと、これらを踏まえればこういうビジョンを据えるべきなんだよなと、これらのヒントが手に入ってくるので、ぜひ活用してみてもらいたいと思います。で、大切なことはそれを数字にブレイクダウンするんですけど、この数字のブレイクダウンということに関しては、こちらはですね、90年代にバランススコアカードという発想が生まれています。まあ、バランススコアカードというのはまさしく大きなビジョンとして、こういうことを会社としてはやっていきますということを数値目標にブレイクダウンして、さらにはそれの現状こうなっていくからこういう行動計画なんだということで、ビジョンから一気通貫して行動計画や数値目標まで下ろしていくという形で、このビジョンマネジメントの基本として提案されたものがバランススコアカードです。ただし、90年代のバランススコアカードというのは、もう会社っていうのはこういうことをやりましょうっていうのがで、まあこの提案した人たちがもうビジョンってこうあるべきっていう具体的な形を全部書いちゃってるんですね。なので、このバランススコアカード方式ということで、考え方の基本だけ頂戴して、中身はあなたの会社のためにカスタマイズすべきですよというのが今日の運用のされ方。興味がある方はぜひバランススコアカードの元を当たってください。もう90年代のカラーを前面に押し出した90年代としてこうあるべきっていうのが全部細かく書かれていて、それをこういう数値にしましょうというのは全部用意されています。まあ、発想だけ頂戴して現代に応用する。これが今日のやり方で、
あなたの会社として据えたビジョン、こういうふうになりましょうというのをそれぞれに大きな目標にして、じゃあそれってこういう数字で測るべきだよね。この数字って現状こうなってるよね。ギャップを埋めるにはどういう行動計画ですよね。これらのことを丁寧にやっていくことが必要になります。大きな会社の中では経営企画と言われるところではこういう作業をしていらっしゃることと思います。それでは、良いあるべき姿、ビジョンが備えているべき条件ってどういうものなのかな、ここを付け加えておきたいと思います。結局このビジョンの据え方ってすっごいハイレベルなものがいいのか、いや結構ぼちぼちのレベルがいいのかとか、数年後といってもどれくらい長期的なところを見ればいいのかとか、この描き方って結構皆さん困ると思うので、これについても既存のこれまでの研究の中でおおむねこういうビジョンというものが機能しやすいということが分かっているので、それをお伝えしておきたいと思います。まあ大きく3つ皆さんに紹介したいと思うんですけど、第1は、まあ、とにかく具体的に書いた方がいいということは分かっています。どこからが戦略だとか、戦略に踏み込むことを本当に恐れずで、何でも具体化していった方がいい。まあ、ですから、例えばですよ、あなたが居酒屋の店長さんとか、居酒屋チェーンの会社社長だったりして、良い居酒屋にしようみんなで、これ動けないですよね。これだけじゃ動けないわけです。これでは、良い居酒屋といったときに、海鮮の美味しい居酒屋だよなとか、日本酒の美味しい居酒屋だよなと、仲間が騒げるところだよな、みんなのイメージがバラバラになっちゃうわけで、これではダメだということは分かります。いいですか？ビジョンというものは皆さんの意識を統一し、皆さんの行動基準となり、一人一人がここにいる居場所、なぜここにいるのかという理由を与えてくれるものなわけですから、具体的であるほど人々は迷わず、みんなの求心力となって一丸の力を生み出すわけです。このような意味で、なるべく具体的であればあるほどいいと。決してそれが人の行動を縛ったりなんてしない。いくらでもその中に自由度はあるわけですから、だとすれば、縛ってしまうことを恐れずに、めちゃくちゃ具体的に語ってあげるのが、リーダーとしての務めです。食材にこだわり抜こう。食材こだわり抜こう。お客様を大切にしよう。そしてこの東京の地で、決して安くはないんだけども、とても素敵な空間だと言ってもらうような、高級居酒屋として成功していこう。これでもまだまだ不十分だということを皆さんお分かりいただけると思いますが、先ほどの例よりもはるかに具体的になって、うん、どうしたらいいのかなと、現場において判断に迷わなくなるのはご理解いただけると思います。ならば、もっともっと細かく具体的になっていけばなっていくほど、判断に迷わないという効果があるわけです。そして良いビジョンの条件、その2としましては、長期的とまあ書きましたが、およそ3年から5年ぐらいが望ましいと考えられています。これが企業社会における長期という時間軸ですね。これよりも長い時間軸というのは少しイメージは湧きません。皆さんがですから、10年後って言ったら30から40ですよ。40から50って、そら、周りの環境全然変わっちゃってることわかると思いますから、ここで長期と言いますのは、およそ3から5年先のことです。十分これが長期です。で、なぜそんな先を目指すのかというと、その3年先、5年先ぐらいだと、大体皆さんの見ている地点が違っても同じように見えるわけですね。目の前すぎるとブレてくるわけなんですよ。3ヶ月先にこうなっていようというと、その間の時間軸も短ければ、3ヶ月先の状況は確かに変わりうるわけです。私が今生きているこの状況下で言えば、コロナウイルスの状況というのも変わってくるし、DX がどれくらい進んでくるのかという状況も変わってくるし、目の前のお客さんがどういうお客さんが来るのかという状況も変わりうる。けれど、3年5年ぐらい先を見ましょうと言った時には、確かにその時もどうなっているかわかんないんですよ。これが重要なんです。3年後、5年後ぐらいにはコロナウイルスがどうなっているともわからない。日本の経済、景気がどうなっているともわからない。でもそんな中でもブレない指針を作りましょうと言われたら、皆さんならどう作ります？そういう条件に左右されないものを作らないといけないじゃないですか。これがポイントなんです。この3年先、5年先の状況で考えていったときに、そこで変わらないものっていうのがまさに会社としてあるべき姿なわけです。そこの社会条件で変わってしまうもの、外部条件で変わってしまうものは会社のあるべき姿、足り得ないわけですね。またそういう視点で物事を考えることによって、何が大切なことであって、何は変わってもいいものなのか、あなたの判断にも取捨選択ができるようになっていきますから、この意味において、
その3年5年後にもブレない点、北極星を作るという意味で長期的3年5年ぐらいを見た方がいいということになります。そうでないと本当に朝令暮改でどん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 変わってしまうものになる。でもこれでいいんです。ビジネスの現場としては 1ヶ月後、3ヶ月後でどんどん変わってくるわけですから、この自由度を与えながら、そんな中でも変わらない3年先のゴールはこれだよねと、これを据える、これがビジョンというものです。そしてビジョンというものの第3の良い条件というのは挑戦的であることです。というのはですよ、結局その場に集った人たちだって、みんな今日日本社会における企業勤めの人たちみんな優秀です。ですからほっといたってどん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 パフォーマンスを上げていって、ほっといたっていい成果出すんですよ。だとすれば、そういう人たちの隠れた潜在能力を引き出してやって、1たす1を2以上の数字にするためには、それがリーダーシップの本質です。仲間たちに今の努力のままでは達成できないようなゴールを描いてあげるということ、それを実現するためには、ですから行動の変化を必要とする、仲間たちの成長を必要とする、そういうストレッチをしたゴールを描いてあげることで成長変化を引き出してあげるというのもビジョンというものの力です。でもそれっていうのを全部現場任せにして、現場を私成長せんとこんな目標達成できんからなというのは、当然リーダーのあるべき姿ではない。もうわかりですね。そのチャレンジングなことをさせるため、そこで不安を払拭するためにも、皆さんがリーダーとしてやるべきことは、どうやったらここにたどり着けるんだという具体的な方法まで見せてあげることです。もちろん現場では試行錯誤し、自分たちで自発的に努力をして、自発的に改善工夫をする余地っていうのは大きく残されているべきです。それっていうものが組織の現場の個人の力になっていきますけれども、でもそれ任せにしない、こういう行動を通じてゴールを目指していくんだ、そこにもなるべくトップとして明確な方針を示してあげる、そこの上と下ががっちり手を握り合った時というのがビジョンが最もよく機能する時です。かくして今回はビジョンの作り方というところで、もう私が持てる知識の全てをほとんど皆さんにお伝えした感じなんですけれども、ビジョンというものがなぜ大切なのか、どう作っていくのか、またどのようなものが望ましいのか、ここを一通り押さえていただきました。すっごく嬉しく思います。で、ただ最後にもう一つだけ付け加えますと、結局このビジョンというのが機能するためには、一人一人のハートに、頭と心の両方にしっかり収まっていることですね。頭脳として何をすべきを理解して、それがハートとしてなんでこれをやるのかということが、この両方がしっかり一人一人の個人の中に据えられているとき、ビジョンというものは最大の力を発揮するものです。この意味において、ビジョンというものは伝えるというところもとても大切です。ビジョンを作ったけれども、ここに書いてあるから見てねというだけではダメで、積極的に見てもらえるようにプッシュプッシュプッシュをしていくことが大切になります。ちなみにこの心で理解する、頭と心の両方で理解するという状態を達成することをセンスメイキング、されている、するという言い方をします。リーダーはセンスメイキングするわけで、受け取り手はセンスメイキングされるわけなんですけれども、センスメイキングというのは、センス、意味、メイキング、作るということで、相手の心の中に、ここにいる意味を作る、なぜこれをやっているのか意味を作る、目指すべき未来の意味を作ってあげることが、心で理解するということなんです。このセンスメイキングというものが、組織の一丸となる力と、一緒に同じ方向に向かっていく力、ビジョンというものが力を持つ原理として知られているものです。そして実は私の研究が実はこのセンスメイキング研究だったりするわけなんですけれども、そんなわけでセンスメイキングを生み出すためにも伝えるということに全力であるべきだと。リーダーはですから人々を集めた場でもこういうビジョンで進んでいくんだということを表明すべきですし、動画素材みたいなものを作って視聴していただくということも有効でしょう。あるいはワークショップみたいなもの、グループワークみたいなことをやって、ビジョンというものの腹落ちの時間を作ってもいいですし、パンフレットみたいなものも当然必要。そういった様々な手段をとにかく多く充実して用意してあげて、従業員の皆さん、一緒に走る皆さんに、ビジョンというものを腹落ちさせてあげる、センスメイキングさせてあげるということも大切になります。
とはいえ、このビジョンをどうセンスメイキング、腹落ちさせてあげるのかっていうのは、また違う話になってくるので、それはまた今度といたしましょうか。今回は、ひとまず、ビジョンって何なのか、どうして作る必要があるのか、どうやって作るのか、ここのところまでをまずはしっかり押さえて、皆さんが明日を生きる力にしてもらいたいと思っています。